ていただいて、今日は新曲新衣装お披露目ということで、さっきさ、楽屋でちょっと新衣装見たんだけど、めちゃめちゃ可愛かった。今日みんなそれ楽しみに来たよって言った。楽しみだよね。ということでね、まだまだみんなね、盛り上がりたいと思うんですけど、声出す準備できてますか？はい、いい返事なので次の曲いきたいと思います。声出していきましょう。聴いてください。バイオロケット飛ばせ海外のパージェットマニマネ全速力でゴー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 君の心をさらっていくバイオロケット
笑